鹿児島 SDGs セブンティーンカラーズ。この番組では SDGs に取り組む県内の企業や人を紹介します。こんにちは、鹿児島 SDGs ナビゲーターの中垣ルルです。今回のテーマは牛です。やってきたのは志布志市にある株式会社坂上。ピーマンなどの野菜を大規模で育てる農業法人です。2019年から畜産事業も始めました。ここにいる牛、どういった牛なんですか？はい、弊社の育てる里山牛という牛になりまして、まあ、主に使われていない畑、野菜の生産になかなかこう適さない土地、狭かったりとか形が少しこうトラクターが入りにくかったり、そういった畑ですね、そういったところをまあ利用して、まあ、牛の放牧に活用しています。地域課題となっている耕作放棄地を活用し、牛を放牧して育てる里山牛プロジェクト。でも、そもそも坂上さんは、はい、他の作物を育てているのがメインだったと伺ったんですけど、はい、なぜ牛だったんですか？そうですね、弊社の場合はその里山牛の事業を始める前に飼料、牛の餌を作っている事業がもともとありましたので、まあ、そういった背景があった中で始めた事業になるので、まあ、これまでのそういった餌を作っている強みと、まあ、土地を、まあ、そういったお貸しいただける環境にあるという強み、まあ、そういったところが、まあ、生きた事業になっていると思います。自社で作る餌や放牧地の牧草を牛が食べ、排泄物が有機堆肥として田畑の機能を改善させる、持続可能な循環型農業の取り組みです。やはりその自然界と、まあ、人間界の境界と言われる里山というところが、まあ、どんどんこう使われなくなってこう荒れてしまうという光景が、まあ、志布志市はじめこう日本全国でも広がっている、まあ、そういった社会の今の流れというのがありますので、そういった里山をこう維持していくだったり保全するという事業がこの里山牛ということを通してですね、まあ、できればいいなというふうに、なので、まあ、そういった課題に向かってこう取り組むという姿勢でやっております。地域資源を最大限に活用した里山牛プロジェクトは2022年のサステナブルジャパンアワードで優秀賞を受賞しました。肉質とかは変わってくるんですか？そうですね、やはりその自由に動き回る分、まあ牛のその肉質っていうのはより筋肉質になります。まあ、一般的な黒毛和牛のその油の乗ったサシの入った牛肉っていうイメージがやはりあるんですけれども、まあ、そういった特徴とはまた少し違う、油は少し少なめでお肉の味がしっかりするっていうところで、バランスに非常に喜んでいただけたりとか、まあ、海外の赤身のお肉とはまた少し違う味わいっていうところを楽しんでいただけていると思います。ルルズ、実際に里山牛を試食させてもらいました。美味しいです。肉の味がすごくしっかりしてます。黒毛和牛の柔らかさは残しつつ、脂っこくなくさっぱりとした味わいでずっと食べていられます。地域の資源を生かして里山を豊かに、耕作放棄地を活用した里山牛の取り組みを通じて持続可能な地域づくりに貢献してまいります。里山牛は現在オンラインでの販売を行っています。みんなで鹿児島 SDGs。